アメリカ軍に撮影された坂巻少尉は自分だとわからなくするために不自然な笑顔を作っています。顔のやけどは自分で火のついたタバコを押し付けたためです。捕虜は恥というのが軍人にも民間人にも常識でした。この日本独特の考え方が坂巻少尉を苦しめます。 They destroyed themselves. I can't even think of how many men did that. And that's what Sakamaki said. No, stop that. 日本が戦争に負け、人々は神と崇めていた軍神を軍国主義の象徴として非難の対象にしました。1991年、坂巻さんは稲垣さんと一緒に乗っていた特殊潜航艇に50年ぶりに再会します。その8年後、81歳で亡くなりました。捕虜第1号という運命を背負い続けた人生でした。